Cristo to musubareru shtova dare demo atarashiku sozo sareta mono nano des. Furui mono wa sugisari, atarashi mono ga shojita no des. Mo umareta, mo arawareta. Pero sei Paolo, no? Dai niro doku no hitotsu no bubun, taisetsu des. Kyo no mikotoba ga kono bunsho ni matomerarete imasu. De watashi tachi ni kono kotoba wa yoi shirase toshite todokimasu. Onaji you ni Jesus Christo wa mukogishi ni wataro. Atarashii sekai, atarashii ikikata ni wataroto. Watashi tachi ni kyo manekimasu. Tsuyoku watashi tachi o manekimasu. Atarashii. どういう意味ですか？私たちは怖がってくる。怖がっています。世界は怖がっています。何に怖いんですか？真っ黒。黒い夜。そして船に乗って、風が強くて、波がかぶって、船が水でいっぱいになったということは、私たちの毎日の状態です。私たちの事実。兄弟たちは。で、私たちは、この事実の中では、イエス・クリストがいらっしゃるかどうか。もっとも深くに言えば、神は、このめちゃくちゃである私を、本当に愛しているんですか。いつも罪を犯している、いつも落ちてしまう私。矛盾ばっかり私。欠点だらけなものである私。勝手にしてしまう私。いつも、自分が決まったことを果たすことができない私。失敗者である私。を、そのまま、本当に愛しているんですか？私たちは罪の、経験をしていたから、そしてその結果である死を経験しているから、そして、相手も自分もある程度まで許すことができるけど、いつも同じ罪を繰り返すと、いつも同じ弱さが現れると認められない。相手にも自分にも認められない。ものすごく認めにくい。死であるから、臭いから、暗いから、不安から、不安をもたらす罪。私は相手に信頼することができない。自分にも信頼することができないから、この弱さ、この罪だらけである私を愛することができない。許すことができない。憐れむことができない。そして相手もそう。こういう経験があるから、私たちが船に乗って、つまり、自分の人生に入る。毎日のその状態に入る。いろんな出来事に入ろうとした時には、嵐が現れた時には私たちが怖い。なぜかというと、そちらには神がいない。なぜかというと、愛がないから。私を支える愛がない。私はきっと誘惑に落ちる。きっと私は負ける。きっと私は耐えられない。きっと私は強くないから、いろんな罪を犯してしまう。きっと私は強く全てに戦うことができませんから。神様が私を愛してない。だから、イエス・キリストが眠っているということに対して、弟子たちは文句を言う。構わないのか？本当に私を愛しているんですか？愛してないでしょ。見て見て。私たちは忍耐を持っていませんから、神様も私たちも、に対して忍耐を持っていません。これは非常に深いね、兄弟たちよ。私たちの、不幸、私たちの落ち着かれない心は、こっちから来る。この疑いから来る。疑いだけでもない。私たちはきっと神様が
自分をそのまま捨ていることができません。私はちょっと祈ったら、私はちょっと、良い心を表したら愛されるだろう。めちゃくちゃでやってもけど、ちょっとだけでも、ちょっとだけでも、何か神様に見せる必要があると。私たちはそういうことを考えてしまう。でも、完全に私たちの無量さが現れた時には、今日の福音の場面にはっきり現れる、その状態。弟子たちは何にもできない。もう死にかけていた。この状態の中では私たちは怖い。死のことを恐れています。どういう意味ですか？神様が私を構わないと。私はもう本当に愛すべきものではないから。自分も軽蔑する。そして相手も軽蔑する。そして状態も軽蔑する。で、新しく生まれる。新しい創造。何ですか？こういう状態から信頼の状態へ。信仰の状態へ。信仰は何ですか？イエス・キリストが私を愛しています。イエス・キリストは御父の愛を見せてくださる。限りのない愛。イエス・キリストは眠っているということは神、私へ、私たちへの神の愛の証拠です。どうして？イエス・キリストはどれほど私たちを愛しているのか。構わないわけない。イエス・キリストが私たちの状態まで沈められます。彼が私たちの状態まで死ぬ。この眠りは死のイメージです。イエス・キリストはすでに私たちのために死んでいる。死んでくださった。私たちの状態の一番下の状態、一番の汚い、その状態まで降りてくださった。私たちのために本当に死んでくださった。聖パウロはそれ言ってます。こういう経験があると、私たちは彼に信頼することができる。この神の愛の経験がない限り、私たちは恐れてます。いつまでも恐れる。いつまでも落ち着かれない。人間のことではない。人間関係、将来のこと、病気のこと。まあ、それは、もちろん私たちを、私たちは心配してますけれども、一番根本的な恐れは、そちらから来る。神は私をいつまでも、そのまま愛していることはできません。私は汚いから。しかし、罪人であるあなた、罪人である私、本当に、何にもできないときに、この罪の状態から出ることはできない。この裁き、この奴隷から出ることができない。その瞬間に、キリストが私を愛し、そして愛しているから私の状態まで降りて、私と一体となる。私の死と一体となる。私の不快のところでは寝てしまう。つまり眠りにつく。つまり死ぬと。その経験があると、私は彼と共に向こう岸に渡る。なぜかというと、彼と共に死から出ます。状態が変わらない。弱さは変わらない。私たちの矛盾が変わらない。私の心は変わる。なぜ？キリストに信頼する。キリストと一体となる。キリストに全てを任す。キリストの愛にすべてを置く。すべての希望。すべての私の一番深いの憧れ、希望とかすべて彼に置きます。これは新しい創造。誰にも肉的に知ることのではなく、今までの経験が違う。今までの人間関係、今までの生き方は変わる。どういう意味ですか？あ、これから聖人となる。これが罪を犯さない。わけない。これから私は神の子として生きる。つまり、いつもキリストと共に嵐があった時には、難しい状態に入った時には、寝ます。彼と共に寝ます。彼の慈しみに自分の全てを任せます。これは天国の味見。
これは無呼吸式の味わい。私たちは毎日毎日毎日こういう経験をするように招かれています。キリストが私たちを本当に愛しています。キリストが私たちの状態を変えるために来られたわけないよ。彼が私たちと共に自分の弱さ、自分の難しさに入るために来られた。自分の罪、私たちの罪に入るまでに来ました。そちらから私たちを解放する。私たちを許す。これです。この世では、唯一な、本当に新しいこと、新しい創造は、罪の許しです。罪の許し。つまり、限りのない神の愛です。こういう経験をするように、今日も毎日、私たちが招かれています。無料です。無料です。この愛を経験している人は、どんな状態にいても落ち着きます。本当に赤ちゃんのように、ね、自分のお母さん、ね、抱きしめられているその状態と同じように生きる。生きる。もう私はこんなものです。もう違うものとなることができません。私はこれです。でも愛されている。愛されています。そのまま愛されています。どんな嵐にも入ることができます。負けても負かなく、勝ってもどっちでもいい。キリストが私を変わらないで愛しています。から。